うわお。皆さんこんばんは。学校を作ったのに住民誰一人として遊びに来てくれないわね。わざわざ休みの時に学校に行きたいとは思わないんだろうな、多分。リアーナさんはカバンを持ってお出かけ？というか霊夢、案内所の前が。案内所の左右は結構発展してるのに正面だけは何も作ってなかったんだった。じゃあ今日は案内所を飾ろうぜ。急に言われても何も計画していないんだけど。じゃあまたヒントを探そうじゃないか。ちょっとお店の中を覗いてみるわね。特に外に飾れそうな家具は売ってないみたいだな。ダメなのね。グミさんがお悩み中よ。この展開どこかで。あの風の噂であなたが白衣を探していると聞いたことがあるんですが。白衣。霊夢何かいい案を思いついたか？何も思いつかないからちょっと着てみようかな。お着替えの前に風船ゲット。なんか白衣を着ると理系女子みたいな感じになるな。それはそうと白衣の合う場所って感じの案内所なんて作れそうにないんだけど。でも何か思いついたってことだよな。地面を塗り塗りし始めたってことは。まあとりあえず周りの雰囲気に合わせた感じに案内所を飾ってみようと思っただけよ。じゃあ田舎風に飾るってことなのか。なので、黒土の道を塗り塗りしてみるわね。ほうほう。案内所から砂浜までの距離が近すぎるからあまりボリュームのある飾り付けができそうにないわね。そこは霊夢の腕の見せ所だと思うぜ。ちょっと柵を使いたいからレシピを確認するわね。アップデートで和風な柵が増えたんだよな。できればまだ使ってない柵に挑戦したいのよね。ちょっと材料を確認。竹の在庫が18個しかないぞ。今回しまくりする範囲は狭いし18個あれば十分でしょ。すだれの柵か、青竹の柵か迷いどころなのよね。案内所の前に設置するのならこっちの方が似合いそうかもな。というマリサの意見を尊重して青竹の柵に決定。でもこっちの方がバンブーの消費量が多いから全部使ってしまいそうね。バンブーが足りなくなったら私の持ってるやつを分けてやんよ。さすがマリサね。うちの島じゃ竹の株はあまり使わないからな。案内所の入り口がきちんと見えるように真ん中を二マス開けて設置してみたわよ。さあここから何を飾るかだよな。青竹の柵に合わせるのなら当然竹なのよね。なので、竹の子を植えていくわよ。4個だけなのか？ボリュームを出すためにできれば左右に3本ずつ植えたいわね。ちょっと黒土の道を手前に1マス追加するわよ。追加すれば竹を3本植えられそうかもな。それじゃあ植え替えてみるけど、竹を植えられる範囲が狭いから左右対称になっちゃいそうなんだけど。左右対称はお嫌いですか？ちょっと変化が欲しいんだけど案内所前だけは特別に、左右対称にすることを許しますか？なんだか中途半端だったからさらに黒土の道を塗っていくわよ。ここから本格的な飾り付けの開始だぜ。と言いたいところでしょ？まずは竹を成長させないとね。3日後。成長した姿がこちら。完全に育ってない状態だよな。このこと。この子は今の状態で成長を止めちゃうわよ。みんな知ってると思うけど一応説明。成長途中の木や竹の周りの8マスのどこでもいいんだけど、フルーツを植えると成長を止めることができるんだぜ。この方法を利用して、いろんな大きさの木を並べると高低差があって面白いしまくりができるのよね。まあ私はあまり使いこなせてない手法なんだけどね。これからどんどん取り入れていこうぜ。田舎な島を作っていくから有効活用できそうね。期待してるぜ。案内所の入り口を飾るためにお花見提灯を飾ってみたわよ。その高さの和風な明かりってお花見提灯しかないのかな。他にいいのがあるよという人はコメントで教えてほしいわね。竹の隙間にアジサイを植えるんだな。隙間があるとついつい低木を植えたくなるんだけど。その気持ちはよくわかるぞ。ちょっと色の組み合わせで左右対称に抗ってみたわよ。和風な場所といえばやっぱりアンドンは欠かせないでしょ。この家具実は明かりの部分をリメイクできるんだよな。アンドン2枚デザインを貼るのもなしなの？当然なしだぜ。しゃあないから用意されてるやつからリメイクする柄を選ぶとしますか。それじゃあアンドンをここに設置してと。右側も同じ位置に設置。それと和風なベンチも置いちゃうわよ。和風な庭園みたいになってきたな。田舎とはちょっと違う感じかもね。で、左側にも和風なベンチを置いてと。おお、案内所の入り口の雰囲気がめっちゃ変わったな。歩きやすいように道を少し広めにしたけどなんか物足りないわね。ちょっとしたアクセントとして竹のフロアスタンドを置いてみましょ。ちょっとした飾りだけど結構変わるんだな。霊夢一つ言ってもいいかな？何何？案内所前の砂浜、何もなくて寂しくないか？風船が飛んでくるし全然寂しくないわね。落としたプレゼントが、消えたよし、その消えたプレゼントの悔しさをバネにして砂浜の飾り付けをするんだぜ。マイデザインなしの砂浜の飾り付けは、かなりハードルが高いと思うんだけど、こういう時に理系女子のパワーを発揮するんだぜ。この白衣はグミさんからもらっただけなんですが、マリサ、バンブーを少し分けてちょうだい。お安いご用だぜ。
そこに置いてる柵はいらないやつなのね。和風な場所で使えそうなやつだから次回以降の島くりで役立ててくれよな。あ、今の状態のネギがない塔を飛行機から見るのは初めてだけど、飛行機の通り道はそこそこの完成度だよな。島の8割近くは何もないんだけどね。砂浜を飾る前に気になる箇所をちょっと修正。入り口の2マスにアーチタイルと石畳を交互に塗っておくわよ。階段の前デザインの代わりだよな。この手法は今後いろんな場面で使うかもね。まずはさっき作れなかったすだれの柵を作ってみるわよ。すだれの柵が活躍する場所を作るのか？それほど活躍しないかもね。そうなのか？で、いきなりすごいものが登場したな。入り口に立って東屋がどんな風に見えるのか気になるんだけど。入り口からじゃ遠いから消えて見えなくなりそうだぜ。この辺りでカメラを起動すれば案内所まで映すことができそうね。和風なベンチをここと、ここに置いてと。海のすぐ近くの和風な休憩所はあまり見たことないな。和風なビーチっていうのがリアルな世界でも見かけないわよね。ここで登場よ。さっき作ったすだれの柵は、和風ビーチの入り口なんだな。というわけでここにちょっとしたお店を用意するわね。アイアンなカップボードと屋台を組み合わせてちょっと豪華な感じにするやつだ。屋台の両サイドにあんどんを置けばね。あんどんで全てを和風化していくっていう寸法なんだな。今の私を救えるのはあんどんだけだと言っても過言ではないわよ。和風なお店だけど提供する商品はコーヒーなのか。コーヒーショップにしたのは私なりの和風への抵抗よ。横にミニ冷蔵庫とレストランの水差しを置いておくわね。商品を並べてと。確かに海の見える場所でサンドイッチとコーヒーは美味しくいただけそうだぜ。めっちゃでっかい魚影がいるんだけど。南半球の1月に釣れるでっかい魚影の魚って何なんだろうな。よくわからないけど釣るしかないでしょ。うわぁ。全く警戒してなかったからナポレオンフィッシュはかなりびっくりだぜ。釣りなんてどうでもいいのよ。シベリアの兄貴ニッコニコだな。そんな俺たちには特別な挨拶が必要なんじゃねえかと思うんだ。秘密の挨拶を決めるのは苦手なんだけど、今の私の気持ちをシベリアの兄貴にも共有してもらいたいわね。霊夢の気持ちだって。前で戦いたい。今日の島くりは特に苦しんでるんだな。砂浜を飾るのが本当に難しいわね。皆さんもう少しお付き合いくださいね。この辺りが寂しいから一応海らしいものを置いておきましょう。貝殻も置いておくわよ。アンドンを追加するんだな。和風な場所がアンドンゲート化していかないかちょっぴり不安になってきたわね。家具を大量に置いたわけでもなく、前で座を使ったわけでもなく、結構賑やかになったと思うんだけど。明かりの家具が多いから夜の姿も見てみようぜ。ほいほい。明かりをいっぱい置いたつもりでも夜になるとおとなしく感じちゃうな。じゃあちょこっとだけ明かりを足してみるわよ。というわけで今回はここまで。次回もよろしく。もももー。